はい、皆さんこんにちは、ちでございます。88のマイトンドマジックやっていきましょうね。さあ、デューム城に向かっちゃいましょう。デューム城の近くって別に何かあるわけでもないので、さてと、じゃああれだね、ここのいつものおじさん使うんじゃなくてそのまま出ちゃいましょう。で、キャンプを張って飛行で行っちゃいましょう。5番目の人、で行きましょう。 1?3? あ、飛行は3か。で、A1 A の1。はいと。さあ、で、今これ、真っ暗なの？ほんまかいなぁ。A の位置って暗闇なの？あ、暗黒の森って出てるわ。ゲーム上はとにかく暗黒の森、周囲の風景が同じに見えるので、しっかり一応確認しておかないと迷子になります。エリア内ではテレポートは使えないので、通過を勝ち、ああ、ちょっと待って、そんないいもん持ってない。マジックレベル6とか言われてる。ということは、それなりの敵が出てくるのか。まあ、ちょっと行ってみましょう。これどこだろう。全然イメージできないけどね。どっかの外壁？ああ、通過。あ、わかった。あ、わかった。場所わかりました。今ね、多分私ね、10の0にいます。でか、これ入れるはずです。リューム城どうやって行くの？めっちゃ、あら、ま、町あるよ、これ。5の2に町があるね、なんか。あ、森のビースト。なんだ、森のビーストって。関係ないよね。森のビーストっていうぐらいだから、めちゃくちゃ強そうな気がするんですけど。ちょっと待ってね。森のビースト関係あるかどうか見てみます。あ、まあ、でも行ってもいいか。ああ、行ってもいいね。行ってやられてもいいかもしれないですね。いや、これね、右に向いて、1、2、3。で、左向いて、1、2、3、4。で、ここに、ダークライダーとその手下に取り囲まれ、決闘申し込まれた。ちょっと待ってね。スナップショット撮るの忘れてましたから、応じましょうか。めっちゃ強そうな気がするんだけど。森のビーストっていうぐらいだからね。おお、こんなの勝てる気がしないわ。こんなの絶対無理だろう。うおお、一撃で死んだ。おお、そんな強いのか。決闘申し込まれるのね。ウォーリアも全然死なないもん。2回で17、そんなえげつなくはないんだけどね。うわー、倒れたか。おお。あ、ウォーリアってこんな感じなのね。そら勝てませんわ、これ。あー、無理だね。いや、じゃあね、ごめんなさい。もうこれは勝てませんので。いや、強っ。応じません。応じなかったら、ちょっとどういうこと？応じなくてもやられんのね。うわぁ、とんでもないとこで。あ、まあ、いっか。はい。もう、やられときましょう。まあ、でも、退却使ってみましょう。あ、逃げてもダメなのか。まあ、これちょっと早送りで。
まあもうね、死ぬあれで言っときましょう。おお、ソーピカルまで戻っちゃいました。あれね、私もその何スナップショットの撮り方間違えちゃうとね、詰んじゃうんですよね。キャラクター一回作ってみましょう。ダメだね、魅力16。これたまにいいのできたらできるとね、やっちゃおうかなっていう気になるんですけど。でもこれあれだね。間違えた。誰か外さないと。これかな。え、ちょっと待って。いや、なことないわ。7入れて、8か。これでいいのか。いやー、これ勝てるの？でもよかった。フードも買ってね。でもレベルが上がってないんだ。上げに行かなければ。いやー、今回はセーブしてて大正解でした。これセーブしなかったら泣くよね。はいと。はい、オーダーを決めましょうと。5番の、何してんの？5番、4番、1番、2番、6番。間違えた気がする。間違えてんね。いつものオーダーとじゃないね。1、2、3、4、6、5だね。これがいつものオーダーですね。さあ、じゃあもう一度。よかった。売って買うだけ買ってからセーブしてたので。レベル上げてませんでしたけどね。これはどうなんだろう。いや、ちょっとね。ちょっと驚いてます。どうしたもんなのかなと。これどっかでちまちまレベル上げるとかなっちゃうと、私なんかホークアイヒルズしか思い浮かばないんですけどね。ただホークアイヒルズはあんなもん、収録に耐えれるもんではないと思ってますんでね。といった感じです。飛行で、はい、 A1 ですね。それがいろんなところ冒険してもいいですけどね。うろちょろうろちょろして。フードも40ありますからね。ちょっとこの A1 がえげつないのであれば、ちょっと、あれしましょう。冒険ね、うろちょろうろちょろしてみましょう。で、ここでしたでしょ。で、これがね、そうそうそう。で、私はこう行ってこう行って、ここ行かないといけないんだわ。ここね。で、右に入って、まっすぐ行くと、もう一応ね、念のため、もうここで撮っときましょう。あのね、不吉なスナップショットはね、危ない、ロード仕掛けた。ここ敵出てくるでしょ。今これ0の0です。エリア A1 の0の0。アサシン！このゲーム、ウィザードと違って首切れなかったと思うんですよ。でも、即死攻撃あったような気がする。もう昏睡にならずに、すぐ死亡になって、のはあった気がしますよ。強そうだ。倒した。オーガはね、何度かオーガさんとやってるんで、オーガさんには負ける気はしないんですけどね。さっきのアサシンっていうのはちょっとね、17くらっちゃった。ヒットポイントが多いんですよね。ただ、それほど攻撃力とかえげつないわけじゃないと。で、よいしょ、傷を直しときましょうと。エネルギー派使っときましょうか。MP がね、めっちゃ高いんでね、うちの5番目の人は。625か。いいの欲しいけどね、アイテムね。デューム城どうなんだろう。ベラボーに強かったらちょっとやばいね。でもここの雑魚はちょうどいいかもわかんないね。レベル上げには。経験値も美味しいですし。金の箱。はい。開いたわ。スケールプラス2。ちょっと待ってね。スケールプラス2。ちょっと待ってね。スケール。
前もなんかスキルプラス2は誰か持ってたような気がするんですけどね。ああ、盗賊僧侶。ちょっと待ってね。僧侶が何持ってるからね。リングメールプラス2。ああ、スケールメールよりリングメールが強かったと思うけどね。アーマークラス5ですね。リングメール見てみましょうか。リングメールね。ああ、リングメールのが上だわ。スケールプラス2となると、じゃあ多分持ってる人いないね。ああ、リングメール持ってるもんね。ということは、スケールプラス2はあんま使わないと。うん、いうことですね。さあ、デューム城どうなんでしょう。ここのクエストって強い順にやってくれてんだよね。うん。あ、違うわ。メインクエストやってんだ、これ私。しまった、私、サブクエストやったらいいんだ。ニンニクを探し持ってくるのだっていうのね。そっちの方が簡単なんじゃない。あ、しまった。メインクエストやってるわ。まあまあ、とりあえず行ってみましょうか。で、私は、しまった、メインクエストやるべきじゃないんだよね。ほら、勝てるわけないわ。で、ドンつくんですけど、うん。で、ここで右に行きます。で、上に上がります。で、ドンついて、右に、あ、右に行けないわ。一歩下がって、うん、右に行って、どんどん。あ、違った。もう一歩だ。こっちだ。ほい。で、どんどこどんと。まあ、迷いやすいって書いてましたけど、そんなでもないですね。今のところは。まあ、あと一歩道ですからね。わあ、ワンダリング来たね。あ、ワイト。あ、これでも経験値いいんだよね、ワイトさんね。確か。はい、434だね。で、この人はディスペルが効かないんだよね。はい、と。で、一応、5番の回復にしときましょう。どうしよう、どうしよう、どうしよう。あ、いけるよね。そうだね。だから今ここら辺まで来て一番というか、まあ厄介な敵としてはグレムリンだね。食料盗まれるのだけは勘弁してほしいんでね。そこだよね。ワイトは何も出てこなかったかな。だね。で、あとは一本道をずんどこずんどこ行くと、さあ、デューン城ってどういうとこ？デューム城ね、秘密の入り口がある。デューム城なのに、城なのに。城なのに、あれなんだこれ。ああ違うわ。手前に洞窟あるんだこれ。しまった。手前に洞窟があってね、その奥に城があるんです。なんだいこれ。うおぉ敵だらけ。うわぁ、なんかすんごく体に悪そうな色してんね、レンガが。レンガというか壁がね。旗に次のように書いてある、無限の螺旋階段。ああ。キルバン王の城。あら？あらららららら。キルバン王の城、王は砂漠に落ちた火の玉を調査に出たまま消息不明となったより、主を失った城はモンスターに占領されています。城の中には本物のアラマー王が囚われており、救出すると偽のアラマー王の正体を明かすのに必要なゴロスの目玉を渡されます。無限の螺旋階段はジャンプ、で罠を回避するか、7から4から北へ向かって通過方を使ってと。黄金の扉を返すには魔法の砦で入手する金の鍵が必要です。それ手に入れてますからね。これ絶対ダメな気がする。はあ。で、ここ、そういうこと書いてんだね。あ、これが螺旋階段か。
あー、ほんでこれもワープしてんだね、きっとね。どこにワープがあるのか。あー、これか。はあ。ちょっと待って。あ、ちゃんと戻ってきてんじゃない。おう、出ない。おう。で、壁を越えられるって聞いたんで。あ、そういうことか。ここで一回ドンつくでしょ。で、こう行くでしょ。で、こう行って、で、こう行って、で、ここですね。一歩、二歩、三歩、四歩。あー、敵出てくんだ。あー、おー、ミノタウルス、バーバリアンチーフ、おー、なんとかなるかな。ジャイアントスコーピオン。ミノタウルスは年、いや、ミノタウルスじゃないね、年食わされるのはね。いやー、なかなかそうそうたるメンバーが、いきなり出てくるね。うわー、これは、痛い。ミノタウルス、素早い。あー、あ、でも倒したね。うん。おー、毒か。あ、ジャイアントスコーピオンだね。これ持つかな、あの回復程度で。で、あ、ミノタウルス倒したね。で、バーバリアンチーフ。これは正直、負けることはないと思います。あ、スコーピオンか。スパイダーだと思ってます、私。おう、また毒だね。あー、もう普通にいけるでしょう。うん。あ、美味しい。ここ美味しいかもわかんないね。あー、ちょっと待って。あー、いきなり確信に入ってんだ、私。通過というのを持ってないから。あ、また金の箱だ。嘘だろ。結構ヒットポイント残ってたのに。スナップショット撮ってませんよ。あらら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 、あいや、すごいことになったね。あ、いい場所だと思うんだけど、敵より罠の方が強いな。わかりました。じゃあとりあえずサブクエストやっていきましょう。知性17、強さ16、魅力12、耐久力14。あ、素早さが悪いね。あと正確さもダメだね。まあそれは置いときまして。あー、盗賊出撃か、これ。でも明らかに火力下がるからね。いやー、もうちょっと、このメンツで行っておきましょう。今、結構体力あったよね。トップの人は。と思うんだけどね。はい。じゃあね、お時間良くなりましたんで、この辺で終わっておきましょう。次回はね、もうこのデューム城はちょっと避けましょう。デューム城は避けて、ロードハッカーのニンニクを探し持ってくるのだという。ソーピュアルの街で先にニンニクを買っておきましょうか。で、ブラックリッジサウス城に行くというような感じにしましょう。じゃあね、この辺で終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。